いつもご視聴いただきありがとうございます。花八キャンプです。今日はキャンビルさんにご提供いただいたこの焚き火台についてご紹介したいなと思います。特に紹介してくれって言われたわけじゃないんですけど、めちゃくちゃ面白い製品なんで皆さんにも見ていただきたいなと思って、今回一緒に開封して使わせていただきたいなと思います。後から見ていただければと思うんですけれども、クラゲのような焚き火台ということで、今までになかった焚き火台じゃないかなと思います。ぜひ最後までご視聴いただければ嬉しいです。よいしょ。で、このキャンビルさんは韓国のメーカーさんみたいで、詳しくはちょっと僕も知らないんですけど、結構いろんなユニークな製品出してるみたいで、今後注目されていくようなメーカーさんじゃないかなというふうに思います。バッグ付きということで、収納袋付きで、よいしょ。ちょっと重たいですけど、持ち運び収納が楽でいいですね。開けていきましょう。よいしょよいしょ。はい、本体と説明書と、あとバッグにつける肩にかけられるような紐もついてますね。あとはこの金具、後ほど使っていきましょう。説明書は韓国語ですね。幕開けで購入できるんで、購入された際には多分日本語の説明書がついてるんじゃないかなと思います。で、じゃん。これがクラゲ焚き火台と言われるゆえんですね。ガラスがついてます。ちょっとまだこれ使ってないんでシート剥がしてないんですけど、後で剥がしていきたいと思います。まず本体を組み立てていきましょう。めちゃくちゃ簡単みたいで、よいしょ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 。これだけで足がセット完了です。よいしょ。これでセット完了ですね。で、ここに引き出しがついてますね。これが灰入れになってるみたいです。そうやね。で、ここで火を燃やすわけですけれども、カチャカチャカチャとやっていって、耐火性を高めるためにこのように底板が二重になってるみたいですね。で、カチャッと。これで OK。どうですか？かっこよくないですか？ここにヒープアーリー、ちょっとなんて読むかわかんないんですけど、かっこいいロゴがついてます。かっこよくないですか？よし、これにガラスの板をつけていきましょう。詳しくはキャンビルさんのホームページとか見ていただければと思うんですけど、1000度まで耐えられる耐火性があるみたいで、結構傷にも強いんで、直接スポンジとかでゴシゴシしても大丈夫ですよっていう風に書いてました。めっちゃ綺麗ですね。ここにカシャンとはめるだけ。めっちゃ簡単。こう丸くしっかりなってて、手も切れなさそうですね。安心感ありますね。4ミリぐらいあるんかな。結構分厚いのでしっかりしてますし、本当にガラスなんで、気は使いますけど、実はそこまで脆いっていう風な印象はないですね。どうやるのこれ。こうか。このように4枚の板をはめたら、この金具ですね。このようにネジになっていて、これをこの部分にはめるっちゃかね。はめていくと、ガラスがこれ以上広がらなくなるけん、結構安心感あるね。やっぱすごい焚き火台や。後ほど実際に使ってみて炎の感じとかちょっと見ていただきたいなと思いますので、楽しみにしていてください。完成。めっちゃかっこよくないですか？
すごいね。ガラスになってて、有形になってて、ここに薪を置いていくっちゃね。で、本体部分には SUF303 を使ってるみたいなんで、結構重たいですね。その分しっかりしてるんじゃないかなと思います。作りもいい感じですね。結構がっしりしてて、安定感もあって、いいんじゃないでしょうか。結構大きさもあって、普通の一般的な薪であれば余裕で入る大きさじゃないかなと思います。で、この板が、熱とかで曲がってしまった場合は、この下の部分と同じ部品が使われてるみたいなんで、これとこれをその時に交換して、また使えるっていう風な形になってるみたいです。細かいところも結構便利じゃないでしょうか。もうよく考えられてるいい焚き火台ですね。この灰受けも約30センチぐらいあるんで、片付け便利ですよね。これに全部落として、で、捨てればいいだけなんで、結構便利ですよね。ここから空気を入れて、燃焼効率を上げるみたいですね。こんなん今までなかったんじゃないでしょうか。すごいね。炎が綺麗に見える。ちょっと暗くなってから使っていきたいなと思います。着いた。燃焼効率もすごいね。針葉樹使ってますけど、よく燃えてます。ガラスも曇らず、ピカピカやね。めちゃ綺麗じゃないですか。本格的に燃やしていきたいと思います。このまま一晩燃やして片付けの時に撮影したいと思います。ご覧の通り今日は雨です。雨ですしゅ。で、こちら一晩経った後の新しい焚き火台。しっかり薪も燃えて灰になってます。開けてみると灰がしっかりとここに溜まってますね。結構バンバン3束ぐらい昨日薪燃やしたんですけど、しっかり燃えて灰になってるんで燃焼効率いいですね。やっぱり仕方ないんですけど、やっぱりすすがガラスについてますね。でも昨日の夜これずっと燃やしてたんですけど、ここに炎が照らし出されて、4面に照らし出されて幻想的な感じになってたので、今までとは違った楽しみ方ができるんじゃないかなと思います。こうやって
靴も拭くとすぐに取れるんで、この辺こびりついてるか。ホームページ見る限りでは傷にも強いらしいんで、ガシガシスポンジとかでこすってもいいんじゃないかなと思います。本当に今までにないユニークな焚き火台で気に入りました。焚き火台を探されている方がおられましたら、ぜひご検討してみてはいかがでしょうか。ご視聴ありがとうございました。